はい、僕以下の人はすみません。あの本当はね、今日サンラインのねグレのトーナメントやったんですよ。ほんであの台風の影響で中止になって、ほんで行くとこないから出てきたんですよ。ほんとやとね、昨日今日がねグレのトーナメントでね必死になってるとこやったんですけども、ほんでその気が抜けた状態が良かったみたいで、あの釣ったのはあのガイドバーです。僕がいつもブログに最近書いてる、大谷川から北川、大体6から9にストンと、11に落ちるとこなんですけども、その6の上に、ウィードフラットがあって、そこからもう順番に、ダウンショットのヘビランです。ヘビランで落としてくるっていうやつです。ワームはフリックの 5.8 で、ただ今日はね朝入って10頭ぐらいで4500は行くやろうって思ってたんが、9時までねノーバイトでした。でそれから9時から10時の間に、バイトが続いて、釣ったのは7匹です。であと、最近何個でもそうなんですけども、とりあえずバイトしてすぐ離したりとか乗り切らへんのがあるので、いつも僕あんまり自分の釣ったものは自慢しないんですけども、僕の新しいベイトロッド、完全にティップがその離す魚についていくっていう感じで、僕にしたら今日は全すごい珍しく鬼合わせしてません。全部巻き合わせで合わせてます。だからまた機会があって、誰か先にいじびって買うてくれはった人が友達に会ったらね、一回使わさせてもらってください。本当に今の話す魚、本当僕がもともと作ったのはね、アフターの南港のね北山田の沖なんかでちょっとアフターになった時にすぐ話すやつ、ああいうやつ用のライトテキサス用に作ったんですよ。それがたまたま関東の釣り人がヘビダンにいいですよっていうのを教えてくれて、で僕ヘビダンっていうかもともとダウンショットであんまりせえへんのですけど、JB の給養士の時に丸2日間ちょっと練習してハマっていって、最近ヘビダンよくやるんですけども、すごくそれもノリがいいんで、またよかったら一度試してください。とりあえず今日は台風に感謝ですね。はい。